インサニティ DVD ザ・シークレットラバー虫姫様マニアックモード攻略映像オーディオコメンタリーです。司会を務めさせていただきます INH の坂本です。そして解説はマニアックモード担当プレイヤーのイネーブラ TS さんです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。早速ですが地面の見どころと基本方針をお願いしたいと思います。地面の見どころはマニアックはほとんど稼げないので、まあ、W を使って、ね、本当は S がいいです。なるほど。でもまあ2面でアイテムチェンジするときにその W だと S だとあんまり、安定しないので、まあ、僕は W を使って、まあ、S を使っても2、300万しか変わんないです、うん、基本方針ってねやはり打ち込みカウンターの増加というのが主なものになると思うんですけど、もう無敵時間中に張り付いて打ち込むだけです。一面はオプションがないので、まあ、レーザーが出ないということ で、 そ、 うです。そのショットでの打ち込みの増加というのがメインになってくるということですね。これ確かちょっとミスるんです。お、ミス怒っちゃうんです。簡単早く倒しちゃう。なるほどね。若干のミスがあるということで、なるべくああいう風に敵がいなくなりそうな時はショットを当てないようにして、まあ、ショットの半分だけとか端っこだけ当ててカウンターをつなぐ、まあ、ここもそうなんですけど、なるほど、端だけつなげて、そうです、うまく調整しているというところです ね、 そうですね。やっぱりそれは全面通してそういった細かいテクニックが、そうです、この先はほとんど張り付くだけです。ここまでのそのパターン作りっていうのは結構時間かかるものなんですか？いや、一面は全然かからないです。ここまではかからない、張り付けばいいだけなんで。でボス戦ですが、特にそのマニアックモードでボス戦に気をつけることっていうのは、まあ、ないですね。まあ死なずに出ればいいという感じです。あ、でもまあ張り付くだけですね、やっぱり。特にその打ち込みカウンターはボス戦に関しては意識せずに、そうです、素早く倒すというところですね。で一面が、まあ、これ最後で入るのもやっぱり50万くらいなんてほとんど入らないので。なるほど。ということで一面が終了ということになりました。さあステージ2です。まあじゃあこのステージ2の見どころはどこでいったところでしょうか？見どころは7物資でのカウンター上げと、あとは中ボスですね、中ボスでカウンター上げて早回しをすることです。ほうの早速出てきた、この琥珀が出現している7物資、結構練習したんですけど。なるほど。ここでテクニックが出てますけれども、これはやっぱり、まあ、シーレンというテクニックだと思うんですけど、最初あの使用シーレンで張り付いて、である程度あのレーザーカウンターがたまったらここでシーレンを打ちます。なるほど。カウンターがすごい増加していると、まあ、こちらのテクニックの解説は、アウトテイクやサッシュの方でもしているんですけれどもね。琥珀は特に意味がないんですよね。まあ、倒した時の琥珀は高いんですけど、7物資から出てくる琥珀っていうのは全然カウンターに影響されないので、できれば7物資はあの逃げる直前に倒す方がいいんですけど。なるほど。でこの見どころである中ボス倒されてしまいましたけど、まあ、シーレンを使った後に、早回しで雑魚を出現させると。もう連なしの場合はやっぱり稼げるので、確かこの後また痛いミスをする。なるほど。ここまでは順調なんですけどね。もうちょっとだけ仕入れをして倒すんですけど、この後この7物資で仕入れに切り替えようとしたら弾を見てなくてそのまま当たっちゃったんですよ。ここでミスをしてしまったということですね。まあでもここで落ちても1000万ちょっとですね。 あとは残機を入れて合計で2000万ぐらいです。で最後の7物資倒してボス戦に突入する。ボスは足の点が高いんで足はなるべく破壊しないようにするんですけど、まあ大体1本壊れるんで毎回左足だけ1本倒して、まあ、あとは普通に速攻で破壊するだけ。なるほど。一応じゃあやっぱりそのボスの足の点なんかも考えてはいるんですね。
でもなんか全部の足を残そうとすると今度カウンターが犠牲になっちゃうんで、うん、その辺の兼ね合いが難しい。そうです。で2ボスを倒しまして、施術が終了です。あ、続いてステージ3ですね。早速ここでそうなんですよね、ミスってしまうんですけど、これはもうなんか自分でもわからないような進化出しちゃったんですけど、まあでもこれはそんなに痛くない、残機分だけしか落ちてないんで1000万点ですね。まあこのまま続けてみようかなって。やっぱりこの見どころはどういったところですかね。ステージ3は、ステージ3はもういろんなところでエーレンとシーレン、いろんな速さのエーレンとシーレンがあるんで、まあ、ここは随分練習をしました。でそのパターン作りっていうところで、そうですよ、いろいろ試行錯誤があったと。まあ、これで多分エーレンが初登場のテクニックだと思うんですけど、これはどういったテクニックというか。エーレンはレーザーカウンターがあるんですけど、そのレーザーカウンターがある程度あるときに C ボタンを連射すると、このレーザーカウンターの合計がメインの大きいカウンターの方に入る現象です。なるほど。A 連はレーザーカウンターを上げながらこの最大カウンターの方を上げることができるというテクニックですね。逆に C 連はレーザーカウンターを上げにくいんだけれども、その増加率が高いという、あ、そうです、その違いですよね。ここから A 連が始まる。そうですね。これはやはり右側の本体に当てないように、そうです、うまく調整でも A 連をするようになるみたいな。ここからは A 連をするよりジグザグで上げた方がどんどん上がるので、本体にショットを当てたり離したりしながら上げていく。でここで C 連です。思いのほかカウンターが出たので結構ここでビビってたんですけど、デスヤスでの打ち返しが毎回違うところに来るので、ここは結構苦労してます。ここからカウンターが落ちちゃうことが多いので、なるべく破壊を遅らせてるんです。ここから左爪です。やってることは同じなんですけど、近いんで結構死亡率が高いんで、大変です。で C 連をして、ここで C 連ずっとやってると壊れちゃうので、一回離れてここでもう一回 C 連をして、レースに帰ります。本当レースってのはやっぱりその後のパーツに対してやるために、そうです、1アップというか、もう稼げるので。敵がいなくなっちゃうとまたカウンターが落ちちゃうので、なるべくゆっくり倒します。出現口が壊してしまうと出なくなってしまうので、そうです、壊さないようにするとね。少しエレンをしたら、あとは C レンで奪います。クリオネの点がかなり高いので、ここはなるべく早く倒さないで遅く破壊するようにします。ここから1アップ、ここ全面通してのここが一番見せ場だと思うんですけど、A 連でここから C 連ですね。 C 連を軽連しながら避けるの結構大変だったんですけど、まあ、それはなんとか練習して慣れました。やっぱり連射装置を使わない、そうです、自分で生きてやってるっていう、そうです、このやっぱ苦労するところですよね。連射の仕方とかその辺コツとかって自分の中でありますか？なんかもう場所によって全然違うのであれですけど、まあしやすいようにしてますよ大体。なんかこう連射をこうするためにちょっとトレーニングしたりとかっていうのは全然してないですけど、ボス
がまたすることがないので、まあなるべく死なずに早く抜けることですね。でなんか2面とか3面の開幕でミスしたんですけど、まあ3面の道中は随分点が高かったので、まあこれは狙えると思ってやってました。これレイズの予想を通してでステージ4、でこれ終わったんですけども、ここの表示画面がすごく長いんですけど、この間これ実はあの3面でいろんな手練してるんで手がすごい疲れるんですよ。だからだいたい3面が終わった後はあの手を洗いにトイレに。なるほど、まあ、そういうことで若干こうね長めなんですけども仕方がないですね。なぜこうマニアックモードをこう始めたっていう、そのなんか理由は何ですかね。まあ実は学生なんで一番マニアックモードかお金かからなそうだったかなっていうのがあったんですけどね。まあでもあとはカウンターの、その最初もバグかと思ったんですけど、上がり方が面白かったのでそれでやってました。さてステージ4です。このステージ4の見どころはどういったところですか。見どころはほとんど中ボスだけで、前半は実は上げるところがあんまりないです。中ボス後はもうなるべくカウンターを落とさないようにするだけですね。こいつはでも意外と上がります。なるほど、こういったやっぱり耐久力のある敵に対しては常に連射テクニックを駆使して、あとはここから張り付くだけです。ただこの次に出てくるこのゲンゴロウみたいなやつなんですけど、こいつ実はあの空飛んでるように見えて地上判定なんですよ。まあでも無敵、重なろうとすると変な弾打ってくるんで、特にそうです、下で重なる、まああとは重なるとすぐ死んじゃうんで。なるほど、画面上の敵がいなくなっちゃって、カウンターも取っちゃうんで、特にそれがその性質を活用するわけではないという。そうですよね。なんかこう連射大変だと思うんですけど、なぜこう連射装置が使わないでプレイしようと思われたんでしょうか。あ、単純に連射装置が随分難しい装置が必要なんで、それがなかったからなんですけど。で見せ場の中ボスですね。ここなんか微妙な霊連がたくさんあるんですけど、ここから C 連に変えます。でこれも実は下がってる時はあの連射をちょっとゆっくりにしてやってみますけど、そういった微妙な操作が必要なんですね。 それを弾よけしながらやるという。ここでも意外と今まで繋がってきてるんで、ちょっとビビって下の方で避けてるんですけど、まあなんとか避けて進んでて、結構こう繋がってて緊張してるような。そうですね。琥珀を優先してなるべく全部回収するようにしてる。この尻尾なんですけど、あのそのまま全部破壊しちゃうとあのカウンターが落っこっちゃうので、あの半分ショットを出してあの他の敵を同時に撃ちながら破壊します。そうすることであのカウンターをなるべく下げないようにします。こうやるんですけど、ショットが半分外れてるんです。であれわざとやってカウンターが落ちないようにしてます。随時やっぱりそういった細かいショットの調節っていうのを繰り返してやってるんですね。同じです。この後は大体このテクニックを使えばあのいけるんですけど、TS さん普段はどちらでプレイされてるんでしょうか。普段は大体マットマウスですね。家のすぐ近くなので、それで大体学校の代わりに暇があれば寄ったりしてます。今までのケーブルシューティングは、ケーブルシューティング今までだとドンパチとかですね。ドンパチを高校ぐらいの時からやってて、でまあクリアまでやったんですけど、あれも随分面白かったですね。こういったこう弾よけが好きな感じなんですか。そうですね、やっぱり面白いですね。弾よけ見てからやっぱ避けるんですか。まあ時と場合ですけど、大体見てよく。で、Sパワーにチェンジして、
ボムを使って、そうです。オスタートして。このまたこのボムについて面白い逸話が。ボムは、でもこのボスなんですけど、まあ、ボムを使わないで避けてもまあいいんですけど、安定しないので、まあ、たまにひどい攻撃が来るんですよ。あの第一形態で重なった攻撃が来ちゃうので全部使っちゃいます。っていうのはあの、次の面で、あの、使用しエレンをするんですけど、テレンなんで、よく誤爆をするので、まあ、ボンボーナスもないので使ってしまいます。なんかそういった、テレンならではの、理由があって、ボムを全て使ってしまうと。まあ、使わずに避け切れても、100万増えるか増えないかなので、まあ、ボムがテレンで誤爆しちゃったら、あの、パワーになっちゃうので。なるほど。そうです。いわゆる安定行動っていうところですね。さあ、ステージ5、最終面ですね。この最終面の見どころは？開幕はもう、どんどん S で張り付いて稼ぎます。それからまあ、中ボスで残機潰しをして、あの、W に変えて、中ボスでまあ、A 連と C 連でカウンターを上げて、それ以降はなるべくカウンターを下げないようにして、まあ、あとは繋ぐだけです。で、全ステージでショットを変えた理由っていうところですよね。そうです。これはやっぱり W よりも S の方が張り付いて上がるからという。カウンターがもうどんどん上がるので。ここはそこまで耐久力の課題的はいないので、あの、A 連とか C 連をするよりはもうどんどん S で上げちゃった方がいいので。それでこのキャラ使ってます。実はパターンつくの結構大変だったんですけど。なるほど。そういったその収録にあたって苦労した点とかっていうのは何かありましたか？苦労した点、まあでも収録で苦労したのは特にはないですけど。こう DVD になるというかプレッシャーというか、あ、そういったものはなかった。最初ちょっとはあったんですけど、なんかそのうち慣れてきちゃったので大丈夫でした。この辺りからザコがどんどん出てくるんですけど、これでなるべくここから稼ぐようにします。より多くこのザコ敵を出して、そうです、それから倒します。最初のうちからやっちゃうと今度カウンターが犠牲になっちゃうので、最初はこれはやらないです。これで残機潰しをします。っていうのはあの S 機体だとカウンターは持っていけるんですけど、あの中ボスが大体早く落っこっちゃうので、あのあとは S 機体だと A 連ができないんですよね。 C 連しかできないので、まあ、ここは A 連のできる W に変えます。もう結構厳しい攻撃なんですけど、ね、そうですね、これ A 連しながらちょっとやらないといけないので大変なんですけど、ここから C 連です。で羽の下に張り付いて、ここは我慢ですね。これは避けるしかないです。ここからなるべくカウンター落とさないようにするんですけど、琥珀も取りたいので、それは頑張って取るしかないですね。やっぱりこの打ち込みカウンターっていうのがすごい重要なんですけど、これについてはどういう感想を持っていらっしゃいますか？打ち込みカウンターはもう最初、まあ、例えば A 連とか C 連とかバグかと思ってたんですけど、でも、まあ、やっていくうちに面白くなってこれがあったからマニアックここまでやれたのかなっていうような、あ、多分あると思いますね。それは彼は敵を早く倒すと今度いなくなっちゃうので、なるべくここはゆっくり倒しますね。なんかこう固めのボタンをあえて使ってるというような話もあったんですけど、 A 連と C 連がその方がしやすかったので、なんかバネが強いのか、オンフレームっつってあの押してる時間が短くできるので、あの C 連がよく上がるんですよ、ね、だからそれであの固めのボタンをたまたま使っていましたね。ここは張り付きですね。でもちょっとなんか
つながっているので消極的になっているんですけど、最後の方は結構ガクガク来ちゃうような。そうですね。あ、でも、まあ、まあいつものことをやってるだけだったんですけど、ね、でマニアックモード最終ボスですね。そうですね。これがなんか警備ゲーにしては随分弱いボスだなっていうのが感想なんです。私はちょっととてもじゃないけど倒せるような気がしないんですけどやっぱり慣れてらっしゃる上手いシューターさんだとそこが違うんですね。感想が違うというあれとかなんかわざとなのか無敵場所もあるんですけど、ラストボスでこう死んでしまったりとかっていうことは何回か。あ、でもたまにあるので最後までやっぱり気は抜けないですね。そうですね、気は抜けないです。なんかあの手から小麦が出てるんですけど、あれがたまに画面上に来ることがあるんですよ。これは下に来てるんですけど理由は特にわからない。わからないんです。まあ、でもそれといってやっぱり強くなることはないんですけど、どっちにしろ弱いボスだなっていうのは感想なんですけどね。でここでラストボスを倒して終了ということなんですけど、そうです。大体理論値に届いたかなっていう、そうですね、満足した。10点をなんとか出したかったので、まあ3面が高かったので出せたんですけど。なるほど。でまあ収録し終わった感想なんかを一言いただけますでしょうか。感想はまあ疲れましたけど、まあ、でも面白かったですね。なんかこれからマニアックモードをこう始めようかなっていう人に向けて何か一言あれば。あ、実はあの W 機体が答えというわけではないので、あの他のキャラを選んでみたりしても多分そこそこのスコアが出せると思いますので、まあ、まあ、やってみる人は他の機体も試してみたらどうかなと思います。なるほど。じゃあもう一つ、あのスコアネームの由来っていうのはどういったところから。スコアネームの由来はあの DFT っていうのはあの昔あの DVLFEIS の TS っていう名前だったんですけど、まあ、その頭文字の意味をもう忘れちゃったんですけど、まあ、その DVL の D と FEIS の F それから TS の T を取って組み合わせて使ってます。まあ、イネイブラー TS のイネイブラーは、まあ、実はあの 病人って意味があるんですけど、まあなんか心理学用語みたいで、まあ面白いのでそれたまに使ってます。なるほど。でなんかこれからの抱負というか何かありますか。これからの抱負、あ、実はあの M 機体であのパワーアップを取らないであのレーザーだけ取って進むと、あの M 機体のレベル0っていうのはなんかすごい速い英連ができるんですけど、あのまあとても稼げると思うので、まあ、それを練習したいなと思って、まあ、あとは茨をたまに残機を5機にしてランクを下げないで遊んだりしてます。ということでオーディオコメンタリーマニアックモードはこれにて終了ということで、本日はどうもありがとうございました。ありがとうございました。